両親の記憶はほとんどない。物心ついた時にはもう俺は一人だった。狩りの仕方すら知らない痩せっぽちの獣が一人で生きるためにできることなど限られている。泥水をすすり、他の獣の食べ残しを漁り、時には土を口にして生きてきた。人間の食べ物を盗むのは危険だが、見返りも大きかった。成長した俺はやがて、己が持っていて他者が持っていない特殊な力に気づいた。人間に化ける、それが俺の力だ。行きます。敗者には敬意と弔いを。